はい、こんばんは、長崎発スピリチュアル部山めぐです。今日は一人で、発信したいと思います。ここは、楽読佐世保スクールです。私の、楽読を教えている教室から、お届けします。長崎でもコロナのニュースが毎日のように入ってくるようになりました。前よりも手洗いうがい、あとマスクの着用もちょっと意識してやっていこうと思ってます。そしてコロナ騒動の中、SNS で、甘エビ様、甘エビじゃない、違った、甘ビエ様の絵を描いて、病原菌を退治しようというキャンペーンがあってるそうです。皆さん知ってましたか？山めぐ全く知らずに、私が大好きな東京 の、 あのイラストレーターさん、かさこさんの、Facebook の記事を見て、なんて可愛い絵を描いてるんだろう、甘エビってこんな風にかさこさん見えるのかなと思ったぐらいで、でなんかプレゼントをしますって書いてあったので、あ、欲しいですってお願いしました。でよくよく、記事を見てると、これが甘エビじゃなくて甘ビエということに気づきました。ちょっと読みますね。アマビエ様と無病息災。私は海中に住むアマビエと申す者なりと名乗り、当年より諸国で豊作が続くが、疫病も流行する。私の姿を描いた絵を人々に早々に見せよと予言めいたことを告げ、海の中へと帰っていったという話が江戸時代後期の瓦版に掲載されたことがあったそうです。そしてこの2020年のコロナ騒動により SNS にてアマビエキャンペーンという企画が上がり、みんなでアマビエ様の絵を描いて病原菌を退治しようというものです。ピンチをチャンスに、不安を愛に、こんな時だからこそ誰かに贈り物ができたらと思い、アマビエ様のポストカードを制作しました。大好きな大切なあなたへ、ちょっと不思議な生き物の不思議な絵を贈ります。笑ってもらえたら嬉しいですと、かさこさんが書いてます。このポストカード、私のところ、楽読佐世保スクールのところに、あと8枚もうでも欲しいっていう方が何名かいらっしゃるので、これを見てる方もしかしてもうちょっと少なくなってるかもしれませんけど、欲しいわという方は山めぐに連絡ください。ちょっとニュースとかでね、ドキドキして不安になってる方にお届けして、ほっこりしてもらえたら嬉しいなと思ってます。はい、では告知でした。かさこさんありがとう。またねー。